今回はダンジョン飯、キズツミ、思ってた以上に猫だった、に対するネットの反応を紹介します。ではご覧ください。思ってた以上にキャッツ、だったな。ラストのキャッツの成長好き。足突っ張ろうとしてるだろとか嘘つけ隠すなとか、自分に対して不利益をふっかけようとしてくる敵対的な態度には思い至るけど、そいつがそうする理があるかどうかまでは全く考えてなさそうなところがすごいけだもの感ある理屈の物言いするよね。今まで集団行動で培われるものが全く培われてないからね。あと知らん集団というのもある。最後まで死骸運んでくるからな。あれ持っていく相手を借りもできない未熟者と思ってるらしいな。声と動きに愛嬌あるから漫画より印象が良い。重要だけど重要じゃないネタバレだからなこいつの正体。しょうがねえだろ17歳なんだから。猫の17歳なら結構なお年寄りでは？今の野良キャッツムーブの出来が良すぎてふにゃふにゃの甘えん坊キャッツになるのが楽しみになってる。甘えん坊キャッツになるのは次くらいだったか。オープニングのキャッツいいよね。加入は偶然だったけどいなかったら世界が滅んでたキャッツ。君にしか頼めないことなんだ。俺の様子がおかしかったら迷わず殺せ。これ以上好感度上がってたらむしろ積んでたかな。心が二つあるな状態だから好感度高くてもやってくれるよ。母親でも迷わず殺せるから多分問題ない。相変わらずモンスターに対する見る目はあるな。おじいちゃんに食事作法を教えられる孫。マジで容赦なく殺すの笑うけどあれはライオスに情がないとかではないよね。覚悟を組んだからだよね。割とライオスの最強の魔物設定好きだったりするし。オープニングの寝相の悪さ、猫なのに丸まって寝てないところ見ると、完全に気を許している。設定聞いて覚えてるのこいつだけなのいいよね。猫の方はオスなのかな。本人もあんまりわかってないけど登場人物の中でもかなりの創作好きだと思う。現代に生まれてたら漫画とか小説にハマるタイプかもしれん。マルシルの理想の夢も一人だけ最後まで見てるもんな。ライオスのことも嫌いではないと思うよ。なんだかんだメリニについてたまに魔物は持ってきてくれるし。カブルーとイズツミが戦ったらどっちが勝つんだろ。カブルーは対人戦強いけど侍とか忍者相手でも勝てるだろうか。今まで娯楽とか縁のない生活だっただろうしで相方次第ではドハマりしそうだな。設定根底上にあるはずの人間側の魂がどういう由来なのか作者以外誰にもわからないから。とにかくただのぬとして考えるしかないキャッツ。というかめっちゃ強くないかいずつみ。忍者というよりアサシン系に見えるし、忍者は大体アサシンだ。最終的にパーティーに愛着を持ってるのが可愛いキャッツ。猫というか氷河素体だからな。お父さんチルチャックとおじいちゃん戦士による教育により急速な成長を見せるあたりめちゃくちゃ頭がいい。オープニングでいないな、と思ってたらラストで追加されてたんでなんか泣きそうになっちゃった。オープニングの最後にスペースあるからここに追加される。とか予想されてたら全然違うところに生成されたキャッツ。獣人闘技場もあるし金術の中では獣と魂混ぜメジャーっぽそうなやつ。まあ、ペットだよこいつは。最終巻で自由になったけど自由に振る舞ったとしてもいいことないよなって思い返してるようなシーンあったけど、そん中でライオスだけいないんだよな。あれよく言われるけど仲間それぞれにインタビューしていってて、あのコマの後にライオスに聞きに行く流れだから入ってないだけ。オープニングに追加されたことでこのヌガパーティーメンバーになるの。と原作未見の人がなっていた。ウィズだと全パーティーに忍者は加入できないんじゃ、侍はできるけど、魔物食っておくと仲良くて黒魔術やってるパーティーは全じゃないんぬ。侍抜けて忍者が入ったから何の問題もねえな。ダンジョン内で合流させれば善と悪同時に使えるよ。ゲームでもダンジョン内に別々のパーティーを合流させれば加入できるからな。ライオスは遠慮なく触ってくる距離感がうぜいんぬってリアルキャッツでもなるやつ。その気になれば首を落とせるから、爪傷つけるくらいはだいぶ手加減してる。タデちゃんが作中だと珍しいくらいに癖のない良い子すぎる。ライオス犬と相性良くて猫はそんなになのはわかる。コボルトとはどうなのか。イズツミ加入で戦士キルマルシルが末っ子を構う感じになるのが好きなんだ。イズツミもだんだんそれを受け入れていくのが、あのユックと服を気に入りになるのいいよね。
こいつひょっとしてアニメ化の恩恵受けまくりなのでは。めっちゃ動くし表情もいいし声もいい。恩恵受けてないキャラいないように見える。一番恩恵受けてそうなのはあのキャラとビジュアルで声が井上和彦になったタンスさんかな。できればオープニングで井筒美は布団の中に入っといてほしい。毎週ごとに徐々に散るチャックの布団を侵食していくオープニング。ベースになってる大猫って魔物の体能力もある程度受け継いでると見ていいのか、単純に鍛えられて身についた身体能力なのか、どっちなんだろう。ただの人間の首脳が強いのもあってわかんね。キャラゲーというかファンアイテムぐらいの出来でいいからゲーム欲しいな。ボドゲというかカードゲーム的なのならあったと思う。ダンジョン飯自体が描写盛りやすいアニメ向きの原作ではある。井筒美は全然感謝してないだろうし、舞鶴も感謝されたくないだろうけど、曲がりなりにも7年間5年間井筒美の面倒を見た舞鶴は偉いと思う。いくら頭いいっつっても獣相手によくもまあと感動すらあるわ。俺がおかしくなったら殺してくれって展開で本当に首落とされるやつも珍しい。今後どこぞのソシャゲコラボくらいならいくらかあるだろうと思ってる。大陸版でのアークナイツでコラボあるらしいけど、どういう性能になるかな。アニメは声のキャスティングが今のところ完璧だ。かなりはどうなるか気になる。ライオスが絶対に金を出すと信頼してない。未熟化はともかく悪事記大がかりもできないのは事実だからな。何せよっぽどのことがないと獲物を見つけることすらできないからな。ライオスのモンスター避け効果の影響を受けないのかな。普通のヌと普通の人間でモンスター要素ないんじゃないの。井筒美って人格はちゃんと人由来だけど、肉体が人がぬかしたものじゃなくてぬが人化したものだから戻せないとかだっけ。戦士による解釈だと人間と猫の魂が完全に混ざりすぎてて分けられなくなってる。妹と宮廷魔術師とその国の宰相に隠れて生のあるキキノコ食べる王様って。ライオスは魔物が遠ざかるようになっちゃったからな。井筒美からすれば狩りのできないダメな人間でしかない。ライオスは金払いは良さそうだから。ライオスの推測が正解なら、ライオスの遺体を食う可能性がないモンスターは遠ざけられないのだろう。多分あるキキノコも人間食わないだろうしな。家猫なんてあのサイズだから許されるんであって、本質的には猛獣だとはよく聞く。時々凶暴化するニーゼとか爆発物すぎるぜ。ライオスパーティーみんなそうだけど声がドンピシャすぎる。もしかして2期ってこのままだとものすごいいいところでぶつ切りにならない？このアニメ見てて地味に嬉しかったのは小林優の真面目な演技を久しぶりに聞けたこと。猫耳キャラでも家猫でもなく野良猫。フィクションにおける喋る猫キャラとしてもキャラクター化してないリアル猫感がすごい。今回はダンジョン飯、井筒美、思ってた以上に猫だった、に対するネットの反応を紹介しました。この動画が良いと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。